はい、こんなん買っちゃいました。こんなん買っちゃいました、はい、これ何か言うたら、スマホ、はい、ホルダー言うんですか、はい、あのマグネット式のスマホスタンド言うんですか、はいはい、でね、僕ここに1個と、はい、ここにもう1個、はい、つけてるんですよ、はい、で、まあ、どう使うか言ったら、あのスマホの裏に、はい、ね、あの鉄板みたいなのくっつけて、はい、まあ、でここにピタッとつけるだけなんですけど、はい、ちょっと1回アンビュートして、ライトして、これ、これあの裏に磁石貼ってあるんで、はい、はい、え、こんな感じで、ね、こんな感じで磁石ポンとつけるだけで、はい、固定される。でもこれ意外と高いじゃないですか。これ高いですね、ええ、意外と1000円以上しますね、するんですけど、はいはい、なんとこれ、これ今なら420円、今ならなんと420円、送料込みで買ってきました。送料込みで、はいはいはい、ほぼ送料、ほぼ送料、送料かもしれませんよ。僕さ、前のゴルフボールの時もそうやけど、はい、もう日本語一切書いてない商品買うの好きですよね。そうです、イヤホンもそうやし、イヤホンもそうやし、はい、まあ、安いから、安いから理由がね、はい、はい、でまあこれをちょっと紹介していきたいと思います。はい、これすごいですよ、もう、はい、絶好調にチャチーですよそうですよ、どうですか。でもあ、一応 3M の、いや 3M かどうかわからん、この隙間ですよね、これ怪しいですよね。これ M3 かもしれへんし、3と M かもしれない。これ紛れ、これ絶対あれですよ、 3M と思わせるための、だって多分クレーム入れても 3M とは書いてないですよっていうやつでしょ。そうですね、そうですよね、ほんまですよね、ちょっと騙されるとこですけど、これすごいですね。まあまあまあいいですよ、こんなんね、なんぼでも。はい、できました、ドン、今投げましたねこれ、はい、あ、そういうことです、そういうことです。え、ほんでこれがくっつくんですか。そうです、そうです。あ、はい、あ、でもボッツさんほら、はい、やっちゃった、これ。何ですか。やっぱ400なんぼですよね。はいはい、何が開きますか。まあ、初めて開けたでしょ、今。はいはい、もうこれさすが400なんぼですよ。はい、はいはい、もうグラグラですわ、これ、ほら、まあ、ほら、ほんまに、ほら、え、磁石が弱いってこと。いや、なんすかね、これちっちゃい。なんかこう下を当てるんだったらいい、はい、いいですけど、はいはい、多分中、はい、チューブラリンではもう全く多分これ機能しないですよ。ほんですか。ほらほら、いや、例えばほらこの辺とかに、もうこの辺つけるとするでしょう。はい、ちょっとよくかな、もう多分ほら、そんなにですか。あれ、こっちは、こっちはだってまあ回るけど全然ほら、はい、やっぱ結構感触があって回るんです。ああ、はい、まあ、普通にしてたら回らないですよね。これなんかもうやっぱほら回すそうと思ってもそこまで回らない。あ、はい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 、こっちは運転してる時に揺れること、グディングディン回りますよ、これ、ほらグディングディン回りちょっとグディングディン回りますよ、これ、ほらですか。ほら、運転してて、はい、すぐにブレたり、ブレたりしますよ、こうグリングリン外れるの、外れるし、え、だからそんな外れる時はもう、はい、これで止めてくださいよ。いや、そんならもう、はい、いや違う、これそれは、うん、はい、それは、はい、そう、本体をどっかにつける用のあれで、はい、これはもう全然ダメ、もう大失敗ですよね。マジですか。ボッツさん、その失敗品の購入金額、はい、ほらもうちょっと壊さんとってください何それ、何それ、それ何ですか。なんかほらもうゴムみたいな、ゴムみたいなのが、え、ちゃんとくっついてなかったですか。はまってるだけやし、もう何のためのゴムかもわからへんし、はいはい、もうそれゴムいらんねえと、もう取ってまいりましょうよ。これ一応スマホを守るよっていう意味でしょうね。あなたのスマホを守りますっていうゴムでしょうね、これ。一回じゃあスマホそれなしで、一回それなしで、あ、見てください。もうこのゴムないとくっつきもしないです、はい、こう滑る、まあつくんすけど、はいはいはい、つくんすけど滑り落ちるんですよ。だから、あ、そのゴムが一応ストッパーみたいな役割を果たしてる。だからもうこのゴムが、はい、ほら、あ、でもくるくる回る、くるくる回るけど下には滑り落ちない。あ、はあはあはあ、だから結構このゴム重要な役割、重要やったんですよね。あ、でも、はい、そんなただはめ込んでるだけでくっついてないんですかね、はい、くっついてないんですよ。でもそれほんなら使ってる間にすぐなくなりますよね。そうですよ、ゴムがね、中のゴムが
ポロンって落ちる可能性あるじゃないですか。そうそう、ほなもう使い物にもならないことですよね。だからもう、はい、まあこれボツさんが400円で買ったことによって420円ね420円、はい、まあ宅急便屋さんが儲かっただけっていう。ああなるほどなるほど。あ、はい、ほんでその売ってるところ業者も若干の利益が出て、若干の利益が出て、はい、ボツさんがタケル君で浮かしたお金をこれに消えたっていうことです。はいはい、あ、まあ2食3食分ぐらいで、はいはい、このやっとこのグディングディン回るグディングディン回る、これしかも落ちる落ちる。ボッツさんってしょうもないもんネットショッピングさせたら日本一ですよね。ですか、この間のイヤホンに。はい、いやこれ これはええー、と思ったんですよ値段的に。これでもどこでアマゾンとかで売ってるんですか。それはじゃあちょっと内緒にし内緒でしょ。ああ、はい、どうせ見たことないようなショッピングサイトで買ったでしょう多分。はい、だってもうこのパッケージ見て買おうと思わないですもん、はい、僕やったら。ああもうほらザベストって書いてますザベストって書いてます。ああでもほら360度フリーローテーション、はい、あだから なるほどなるほど、いろんなとこ角度でね360度ほらフリーローテーション違う違う、ね、そういうことでしょ。あそういうこと、はい、まあ、マグネット自体は強いのは強いんですけどね。おそやのに回る回る。あだからその丸い球の形状のやつと、はい、その円盤みたいなやつとの、はい、こう摩擦がなんですか、はい、いいんでしょうね。要滑る、要滑る。あだ取れはせえへんけど、あくるくる回ると。でもこれね、はい、分かりました分かりました、はい、はい、これこの大きい iPhone やからはいはいはいなだけで、はい、ちっちゃい iPhone とか、はい、ちっちゃいもんだったら多分使えますねこれ。ああなるほどなるほど。でこのプラス、はい、iPhone のプラス系は無理やけど、はいけどはい、ちっちゃいやつあるでしょ、薄い S とかあんなやったら多分全然いけますよ。あ、ほんまですか。じゃあ、はい、もう結果的にちっちゃい軽いやつやったら結構いいかもしれない。もしかしたらええかもよと。結構ええかもしれないですね、ちっちゃいやつになったら。コストパフォーマンス、コスパで言うとザベストですよね。そうですよ、はい、ザベスト。フリーローテーションやし360円、はいはいはい、まあ、要はだからその固定されてないというメリットがあるわけですよね、はい、いろんな角度で見れると、はいはい、言うたらあっちからも、こっちからもあっちからも見えてないです、ちゃんと見えてないです。あ、こういう遊びができるっていう。あ、暇つぶし、暇つぶしに、はい、ちょっともう一回、こっち見えるように。ああ、いいですね。おほら、こう、遊べろ。いいですね。けん玉的な、けん玉的な、けん玉的な。おおちょっとちょっとあのけん玉してる時に入った喜びと同じような喜びが味わえますよ。でもそんな人遊んでる間に中のゴムをさせてくださ い、はい、中のゴムなかったら、はい、お使い物にならんわけですから。なら、はい、でも使ってる時にほんまにこのゴムはなくさんようにせんと、はい、あとそのこの辺こうなんかトラックいじるメンテナンスする時にはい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 はこれはあんま近くに持っとかん方がいいんですよ。ワッシャーやと思って、はい、あ多分ワッシャーやと思ってはめてしまうと思うんで、はいはい、もしくは、はい、このワッシャーはめ忘れた、はめ忘れた言うてなりますね。だこうやって置いとったら間違えへんけど、はいはい、多分こうやってだって今度 はい、こんな整備してる人の横にそっとこれ置いとくでしょ、はいはい、整備士の横に、はいはい、これ多分どっかにはめますよ絶対。これワッシャーかな、ここでええか、ここでええか、お客さんのワッシャー余らしてもた、はいはい、まあ、ワッシャー余ることはようあるけど、ね、ああそうですよね、ポイって捨てられるポイって捨てるかもしれない、はい、まあそれなりにええ買い物をしました。ええ買い物しました。いや、はい、でどこつけましょうかね。あそうですね、はい、じゃあ、はい、その辺で、はい、あこれでいいんじゃないですか坊主さん。これイヤホン用に使ったらもったいないから、これをイヤホン用にしたらいいんじゃないですか。ほらあほんまですね、もうほんならちょっとこうプッと、あほらあほんまですわ。これこう使ったらもったいないでしょ、ちょっと待って、はい、これ円盤いりませんよね。
あの Q がデジャブですよね。そうなんですか。いや違いますよ、ほら。ちゃうの？ちゃうんですよ、ちゃうんですよ。あ、その円盤が磁石ですか？円盤が磁石なんですよ。これ、もうこうやってほら、ポンと置いたら。でもね、結局ね、円盤が磁石なんやったら、はい、まあ、円盤を置いとけば。円盤だけ、この辺に貼りゃ、いいことですよね。そうそう、どうですか？ほんまや、円盤が磁石なんや。これ、イヤホン用にありですよね、これね。なるほどね。イヤホン用に。はい、でもそれやったら100均ででかいマグネット買ってきてどっか貼っとけよ話ですよね。そうそう、これだから、はい、これでいいんちゃうんですか。こうこうしといて、ほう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 、こうやっちゃうかそれは使いにくい使いにくいか使いにくいちゃうか、はい、それはちゃいますね、はい、でこの420円でここまで話広げれる僕ってなかなかでしょ、はい、天才天才天才いや、もう、はい、このね、はい、500円未満の買い物をして米安に話し広めてもらうシリーズか、最初か、はい、あのイヤホンは高かったんですよね。高かったですよね、はい、10分広げれるかどうか。そうですね、はい、もう10分超えてますね。超えてますね、さすがにね、さすがに、はい、でもなんか見た目かっこいい。見た目はかっこいいですよ、これ、はい、あのね、こういうタイプの高いやつもあるんですよ、はい、ほんまにね、はいはいはい、はい、それが1000円いくらするんですよ、はい、で、それ欲しかったんですけど、はい、たまたま安いの見つけたから、はい、あ、これでいいやんと思って買ったんですけど、はいはい、それの代用にはならないということで、ならないっていうこと、はい、ただまあ使いようによっては、はい、こうやって遊んだりもできる、遊んだりもできる。だからこれあのイニシャル D みたいに峠鹿街道とか走るときにこれをこれをね、これを倒さんように走れるかどうか。あ、なるほど。もしくは、はい、もしくはこうやってここにスマホを置いて、はいはい、置いてこう回らないように、回らないようにコーナーを曲がる回るか、まあ、どうでもいい。そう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 、はい、まあ、要は、はい、今回も、はい、あんまり用なかった。あんまり用なかった、はい、だから僕はあんまり安いものばかり求めたらあかんいことです。そうですね、はい、であのイヤホン持ってるんですか。持ってますよ、はい、持ってますよ。じゃあもうちょっと貯めときましょうね、しょうもないボッツァンの。そうか、そうですね、ボッツァンの安いやつ。え、わかりました、はいはいはい、じゃあ第3弾に第3弾に、はい、はい、ボツのしょうもないショッピングでした、はい、はい、ありがとうございました、はい、はいはい。